本日よりしばらくの間、リングから遠ざる決断をいたしました。ある尊敬いたします先生に現在相談をいたしております。その夢が叶うかどうかは分かりませんけれども、必ずや実現し、そして成功させて、またこの大好きなプロレスのマット、全日本プロレスのリングに帰ってこれますことを皆様に約束をいたします。皆様、20年の間、本当にご清聴ありがとうございました。そして今後とも、この全日本プロレス並びに、私、西村治応援のほどよろしくお願いします。本当にありがとうございます。